皆さんこんにちは、ゆかりです。心です。たつききらりのゲーム実況チャンネルをご覧いただきありがとうございます。今回もサガフロンティアリマスターです。今回はどんな内容かな？今回はサガフロの裏技、と言っても有名なやつなんだけど、プレステ版から存在する無限ジャンクアサリについて解説します。プレステ版からあるのね。そうよ。普通リメイク版が出たら裏技系はなくなっちゃうことが多い気がするのにね。確かにね。でもなぜかサガフロリマスターは裏技も引き継いでるのよ。早速スクラップのジャンク屋に来てるね。ここでは序盤なら300クレジットで3つジャンクを持って帰れるわよね。そうだね。それがある方法を取ることで、3つだけじゃなくて永遠に取り放題になるっていう技があるのよね。すごい技だね。それでどうするの？まずは普通に3つジャンクを取るのよ。その時何を取るとか決まりはあるの？ないわ。好きなのを取ればいいよ。そうなのね。ちなみに取れるジャンクは、ジャンクアサリを開始する時のクレジットによって変わるのよ。どういうことなの？簡単に言うと、所持クレジットが少ない時は弱い装備、多くなるにつれて強い装備が取れるようになるのよ。そうなのね。でもどうやって増やすの？ジャンクアサリではインスタントキットが取れるんだけど、これを売るのよ。それでやり方の続きだけど、ジャンクを3つ取った後に売るを選択して、一番下に表示されているハイペリオンを選ぶのよ。でも持ってないよ。問題ないわ。選ぼうとしたら小さくブブーって音がするんだけど、その音が聞こえたらそのまま売る画面を閉じるのよ。あとは普通にもう一度ジャンクを取りに行けば、なぜか取れるようになっているっていう仕組みね。そうなのね。それからはジャンクを7回ずつ取れるようになるので、同じようにハイペリオンを売るを選択。ジャンクを7回取る。を繰り返すのよ。なるほど。思ったより簡単ね。それでさっき話した開始時のクレジットによる装備の違いなんだけど、クレジットが255以下の場合、256から511の場合、512から767の場合、768から1023の場合、1024から1279の場合、そして1280から1535の場合、最高ランクのアイテムが手に入るのよ。細かいね。1536以上はどうなるの？その場合でも強い装備が手に入るんだけど、武神の鎧などでなくなる装備もあるのよ。そうなのね。だからおすすめは、クレジットを1280以上、1535以下にすることね。なお、クレジットの金額に関わらず出るアイテムが、インスタントキット、壊れたバンパー、ガラクタの3つね。序盤でお金がない時に挑戦するなら途中でインスタントキットを売ればいいのね。そうよ。インスタントキットを売ってからでも、その後でハイペリオンを売るを選択すれば無限ジャンクは続けられるからね。ある程度お金を持ってる状態で始めるなら、最初にジャンク屋に支払うクレジットが引かれた後の金額が、1280以上1535以下になるように調整してね。わかったわ。あと注意点としては、売るでハイペリオンを選ばずに買うでもう一度ジャンク屋に料金を払ったり、店から出てしまうと無限ジャンクはできなくなるので気をつけてね。了解よ。そういえば、これだけは取っといた方がいいっていう装備はあるの？そうね。1280以上1535以下で手に入る装備はできれば人数分揃えたいところだけど、剣の高周波ブレード、銃のリーサルドラグーン、防具では武神の鎧、これらは特におすすめよ。そうなのね。特に高周波ブレードは、シュライクの中島製作所で110クレジットで売れるので、できれば99個取っておきたいわね。なるほどね。それでは今回はこれでおしまいよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いいたします。お願いいたします。